は。どうしたのそれ。東京で行った方がいい場所を勉強してるんです。ああ、観光名所みたいな。教えてあげようか。はい、ぜひ。まあベタなとこで言うと浅草かな。雷門とか。雷門は行きました。地元の方々が通う創業80年の洋食屋さんグリルナポリに行って、名物のナポリタンをいただきました。目玉焼きを乗っけて1200円でしたね。そう。なら原宿は。行きました。アメ横は。行きました。渋谷。行きました。銀座。行きました。歌舞伎座。行きました。東京タワー。何の戦いである。他は、お台場なんてベタすぎるしな。え、お台場まだ行ってません。本当。はい。で、よかったら一緒に行ってくれませんか。もちろん。よかった。レンかっこいい。ありがとう。皆さんも。いいね、最近お台場におパリをしてなかったんだ。私も久しぶりかも。観覧車乗るよね。ありえない。ああ、またこのパターンか。あそこだよ、お台場。あのモール行きたいよね。いいね。海沿いの公園もいいですね。確かに。匂うぞ匂うぞ、プンプン匂うぞ。あれはもしや例の取り合い状態であるか。本日のお客様は角がある赤いドラゴンでらっしゃいますオラゴンさん。本日のお客様です。よろしくお願いいたします。オラゴンさん、あれどう思われるでしょう。たく、羨ましいやつである。あいつモテてる自覚あるんであるか。鈍感野郎なんである。オラゴンさんならどうなされますの、ああいう時。そうであるな、オラ様なら葵もマナも生かさず殺さず両方のいいところを搾取。本日のお客様、オラゴンさんでした。ラーラーラー、すごい。これ見たかったんです、パンダム。ちょっと前までは別のロボットが立ってたみたいだけどね。こんなのに乗って戦争するなんてやっぱりすごいですね、日本人。それ友達に聞いた。はい。また騙されてる。騙されてなんかないですよ。認めたくないものだな、自分自身の若さゆえの過ちというものを。あ、マダラミさんだ。見たことある。シブー、SP 連れてる。かっこいい。あ、あの人マダラメグループの社長だよね。あ、オパリオ。そっか、このエリアもマダラメグループがやってるんだよね。へえ、ミスターマダラメどんな方なんですか。すっごく有名な社長だよね。ああ、ベースは IT だが、いろんなことをやって最近注目されている。最初はコンピューターソフトを作る会社だったらしいが、あのマダラメ CEO が短期間で世界的な大企業に育て上げた。うわ、できる男って感じ。なんかいけすかないでやる。頭よくてお金持ちでイケメンでモテモテのやつなんて基本死ねばいいでやる。こら。まあでも実際会ってみたら結構嫌な人だったりしてね。間違いないである。格差社会見せつけやがってクソが。である。確かに。お前ら何の恨みがある。実際見ても雲の上の人って感じだよね。大将も先ほど台場に着いたばかりです。 CEO はこの後会議ですが。プライオリティはこっち。彼らが偶然ここに来るなんてベネフィットやばいでしょう。はい。さて、なるはやで頼むよ。お待たせ。
ありえない。ありえる。ありえない。ありえる。ありえない。ありえる。ありえない。どうしたの？パンダムショップの限定アイテム、一人一個までだからみんなで買いに行きたいんだって。そうなんだ。まあ付き合うか。マナ、観覧車行く？え？はい。レン君。え？私たちあれ行ってくる。え？おお。わあ、綺麗だね。あれが来る時に見えたレインボーブリッジ。その向こうの白い建物が豊洲市場だよ。へえ。葵、親切にしてくれてありがとうございます。ううん、私こそ一緒にいて楽しいよ。葵、そういえば、ん？葵ってレンのことを好きなんですか？なんで？あ、いきなりごめんなさい。ううん、別にいいんだけど。気になってたんです、前から。なんとなく。そうなの？モンスター！え？クラーケン。どうして？いつもならモンスター反応のアラートがスマホに。あ、スマホ！ミナミにカバン預けたままだ。スマホあの中なの。ありえない。メガネオンメガネ！いろんなものが見える気がするであるぞ、このメガネは。どうしてみんな来ないの？なんだあれ？パンダムのシークレットイベントかな。すげえ。こうなったら、うん、マナ！モンスタースタート！行くよ。はい、ワルグルビス！見えてない。どうにか攻撃を受けずに接近しないと。マナ、あの触手に向かって放って。はい。相手は水属性、気をつけて。こうやって引っ張る。狙いをしっかり定めて思いっきり放つ。行くよ。ワイオプルティフ。ダメです。くそ、見逃してた。何？悪いな。強い。なんだあいつ。なんて強さだ。君たち。お。大丈夫だった？マダラメ CEO。 け、どうしてこの 4DAR の中に。驚かせてすまない。君たちもモンスト？はい。実は僕もなんだ。え、マジですか？今のモンスターはミロクといって、僕の手持ちのモンスターさ。なかなか強いし、僕のコンサルでもあるんだ。マダラメグループのマダラメ CEO がモンストプレイヤー？怪我はない？はい、大丈夫。君たち中学生？素晴らしい。あんな強敵と戦おうとするなんて、ハートもスキルも相当あるんだね。お、こんなイケてる若手、うちのグループにジョインしてほしいくらいだよ。イニシアチブ取れるやついなくてさ。みんな、モンスターと戦う仲間同士、
少しブレストしないか。シナジー生まれる可能性あるよ、絶対。すぐそこにセカンドハウスがあるからランチしよう。今日はちょうど有名なシェフを呼んでるんだ。いいよね。はい、ぜひ。じゃあ行こうか。よっ、社長、社長。モンストアニメは争いのない世界。イヤホーである。マドラメさんのお宅へマストマストのゴーゴーでウィンウィンのウィーンである。お金持ち大好きなんですね。違うである。オラ様はマドラメさんの素晴らしいお考えに乗っておけば、なんかおこぼれに預かれる気がしてるだけである。金目当てじゃねえか。